僕がやっている最強の投資法。こんにちは、ガチ速米国株を書いているアッキーです。この動画では具体的に僕がやっている投資の方法を伝えます。それは高配当株かつ連続増配株をひたすら買い続けることです。高配当株とは配当利回りが高い株式のことです。ちなみに配当利回りとは1株あたりの配当金を1株あたりの株価で割った値です。多くの企業は投資家からの出資や金融機関からの借り入れをもとに事業を運営しています。株主は投資先の企業が倒産すると株式が無価値化するリスクを負って投資をしています。そのリスクを負う代わりに企業が得た利益から配当という形で株主に還元されます。配当とは企業が株主に利益を分配することです。この配当を多く出す企業の株式のことを高配当株と言います。では配当金は株主にとって何がいいのか。メリットが6個あります。配当金のメリットの1個目、手間がかからない。定期的な不労所得になる配当金は手間がかからないです。配当を出す株式を一度保有すると企業が企業活動を続けて利益を生み出す限り株主に配当金が還元されます。続いて配当金のメリットの2個目、再現性が高いことです。高配当株を定期的に購入すれば配当金はどんどん積み上がっていきます。1株よりも10株、100株よりも200株と株式を購入していくことで株数が増えて受け取り配当金も増えていきます。そのため配当金を積み上げる再現性は非常に高いです。続いて配当金のメリットの3個目、不労所得の見える化ができることです。生活費の何パーセントが配当金で賄えているのか数値ではっきりと把握できます。月の配当収入が10万円で生活費が20万円ならば経済的自由の達成具合は 50% になります。配当金という不労所得が月々の生活費を上回れば経済的自由は達成されます。ちなみに生活費よりも配当金が多くなれば余った分を株式購入に充てることで配当金をさらに増やすことが可能になります。続いて配当金のメリットの4個目、出口戦略を考える必要がない。配当金は含み益などの未実現利益とは違って確定利益です。配当金をもらうたびに現金化されます。そのためいつ株を売却して現金化するのかという出口戦略を考える必要がないです。投資信託の場合はいつ売却をするのか出口戦略を考える必要があります。続いて配当金のメリットの5個目、時間とともに積み上げることができるためモチベーション維持になります。人間がモチベーションを維持するには時とともに成長を感じる必要があります。誰だって今日より明日、明日より明後日を良くしたいです。高配当株式を購入し続けると配当金がどんどん積み上がります。そのため高配当株投資は時とともに成長を感じやすいです。なぜなら配当金という数値でその成長を可視化してその額をさらに積み上げることができるからです。続いて配当金のメリットの6個目、他の生き方をする選択肢が増える。もし生活費を上回る配当金があればいつでも別の生き方を選択できます。サラリーマンを続けてもいいし辞めてもいいです。独立してもいいししなくてもいいです。配当金を積み上げることで一歩一歩経済的自由に近づいている実感があります。高配当株投資をすることで新しい生き方をするハードルが下がります。そして高配当株連続増配株への投資には米国株が有力です。僕もアメリカの株式をやっています。高配当株連続増配株を買い続ける投資をしたい人は米国株にしてください。その理由は2つあります。理由の1つ目は営業利益率が高いからです。ちなみに日本の全産業の営業利益率は約 4.3% です。一方米国の主要企業の営業利益率は日本の約5倍あります。タバコ産業のアルトリアグループは営業利益率が 50.2%、 製薬のアッピーは 32.1%、 電力のデュークエナジーは 23.1%、 製薬医療ヘルスケアのジョンソン・エンド・ジョンソンは 24.5%、 通信のベライゾン・コミュニケーションズは 22.3% です。
アメリカは営業利益率が日本企業平均の5倍以上あります。続いて2つ目の理由は、アメリカは連続増配年数が長いからです。米国企業には配当貴族という言葉があります。配当王とは連続増配が50年以上の会社です。一方、配当貴族は連続増配が25年以上の会社です。2019年11月末時点で連続増配が50年以上の配当王が29社もあります。また連続増配25年以上50年未満の配当貴族は109社もあります。日本は花王1社しかないです。具体例を紹介します。ジョンソン&ジョンソンは連続増配年数が57年、アルトリアグループは50年、アッピーは46年、エクソンモービルは37年、 AT&T は36年、 IBM は24年、サザンカンパニーは18年、ベライゾンコミュニケーションズは13年、デュークエナジーは13年です。最後に僕が保有する米国株式を紹介したいと思います。ここでは米国高配当株だけではなくて、テスラやボーイングなど配当金はないけど今後成長できる株式も紹介します。ビザ、フィリップモリスインターナショナル、テスラ、ボーイング、ベライゾンコミュニケーションズ、ユニオンパシフィック、ハンティントンインガルスインダストリーズ、アッビー、コストコホールセール、デュークエナジー、シェル、エマソンエレクトリック、ロッキードマーチン、ホームデポ、サザン、ジョンソン&ジョンソン、コカ・コーラ、マクドナルド、3M、アルトリアグループ、ナイキ、プロクター&ギャンブル、ユナイテッドヘルスグループ、ウォルマート、エクソンモービル、ウォルグリーンブーツアライアンス、IBM、キンドリルホールディングス、これらの株を保有しています。米国高配当株は本当におすすめです。初心者の方はまずはインデックスファンドからやってほしいです。EMAX スリルの S&P500 や楽天全米株式インデックスファンドで積立 NISA を始めてください。そしてその額をどんどん増やしていって、次チャレンジしたい方は米国高配当 ETF にチャレンジしてほしいと思います。米国高配当 ETF については米国高配当 ETF 参戦という動画をご覧ください。こちらで詳しく解説しています。投資信託もやって米国高配当 ETF もやって高配当株式個別株をやりたい方は、以前解説動画を撮った2022年最新おすすめ米国高配当銘柄の動画もご覧ください。